こんにちは、アンナスです。今日は新しく発売したこの文字の刺繍っていう本の中から、一つちょっと刺繍してみたいと思います。この蝶々フォントっていう、A から Z の文字があるんですけど、これを一つ最初から最後までやってみようかなと思います。なので、じゃあもう手元の方にどうぞ。はい、それではこのブローチを作っていきます。蝶々フォントのページの今コピーしてきたんですけど、ここを写して使います。じゃあ、布の上にチャコペーパーをめくって、でインクの方を下にして写す図案をここから置きます。でボールペンとか、トレーサーでいいんですけど、ボールペンでいいです。ずっとこうなぞっていって、はい、これで写ってます。触覚はどうせ後から上から刺すので写さなくてもいいです。ではチャコペーパー何回も使えるので置いといてください。じゃあ枠をはめます。枠は外して小さい方下にして上に乗せて、ではめますね。できるだけこう太鼓みたいな感じでしっかりピンと張った状態を保って、で刺してるうちに緩んできたらどんどん伸ばしていってください。この状態を保たないと後からシワができてもアイロンでは伸ばせないので気をつけます。じゃあ2本取りで刺していきます。糸は、長いのと短いのにしておいて、ここで刺繍しますね。で追いついてきたらどんどん短くします。こうすると間違えた時針抜いて戻れるので、刺繍とかは全部こういう風に使っていきます。で最初刺し始めがこの蝶々からです。これちょっと番号書いてないページコピーしてきてしまったんですけど、本の方では1番蝶々って書いてあります。はい、それでは刺していきます。まず最初玉留めをしないので、サテンステッチの面の中に並縫いを2つ入れます。でギリギリでそっと留めて、糸が渡っている上にザクッと刺すとこれで絡まって止まってるんですね。でギリギリで切ります。糸は絡まるとほどくの大変ですよね。ってことはここも抜けないんで大丈夫です。でまず最初刺し始めは蝶々のところなんですけど、真ん中に基準を1本入れます。私の本でも刺し始め太い線が入ってるんですけど、そこから始めるんですね。なんで真ん中から始めるかというと、刺繍糸って絶対まっすぐにしかならないので、端っこから塗り絵みたいにしようと思うと曲線でできている図案っていうのは難しいので、基準を入れて半分ずつ埋めていきます。で基本的には隣に刺していくんですが、隙間が空いてたら戻って上から足してもいいので、もう布が見えなくなるまでしっかり刺してください。で上の部分が全部埋まったら下も横で刺していきます。これで丸を作っていきます。丸は難しいんですけど、もうできるだけきっちり下絵をきれいに描いて、必ず下絵の通りに刺すっていう感じでやるしかしょうがないですね。はい、では、蝶々ができたので裏に絡めます。これも玉留めをしないので、こうやって裏に絡めてギリギリで切ると、これで蝶々ができました。触覚は後で刺繍します。で今度は文字のところですね。文字のところも A のところ、まずここからって書いてあるんで真ん中からです。この蝶々フォントは割と端っこが全部こう直線になっているので、端から順番に埋めていくんですけど、全体として蝶々の隙間から始めないってことなんですね。この変な隙間のとこからこう無理やり始めるとすっごいやりづらいので、大体の基準を
真ん中に1本入れておいて、で上行って下行ってっていう感じで横横に刺していきます。はい、では蝶々のギリギリのところに来たら、ちょっとずつちっちゃい点々でも絶対向きは変えないんですね。この A っていう文字はもう横で刺すって決めたので、もう絶対ちっちゃいスペースになっても横で刺すようにします。でその後、ここも、だいたい真ん中あたりに太い線があるんで、一筆書きになるようにすると裏も綺麗なんで、とりあえずもう上だけ埋めておきましょう。横横に刺して、でちっちゃい点々になっても必ずこう横横になるように刺して、でこの長いところを刺していくときにちょっとポイントなんですけど、ガイド線を入れると刺しやすいですね。あんまり遠くに刺しても意味がないので、2、3針先に刺して戻りながら間を埋めると、その幅をちゃんと保って刺していけるのと、あと向きもだんだん斜めになったり変な角度にならないので、こうやってガイド線を入れておくっていうのがすごい大事ですね。私はもう隣に刺すとだんだん変になってくるんで、いつもこう細くて長いものはガイド線を入れてます。これでここまで刺せたら、ちょっとこれで一旦終わりにしましょうか。それでまた新しい糸を出して、また続きを刺していきます。だから次ここですね。あと今糸がここにあって、次ここに戻りたい時も裏にこうやってくぐらせながら戻ると、渡り糸になってしまうと汚くなるので、全部中を通していきます。で横横に刺していきます。はい、では触覚を作ります。刺繍糸の上から、触覚は1本取りですね。ストレートステッチで2本入れたらこれで出来上がりです。裏に絡めて2回ほどこうやってくぐらせれば、これであとお水で図案消してください。ちょんちょんと濡らせばいけます。ブローチにしたい方はブローチの作り方の動画も過去にやっているので参考に見てください。ハンカチに刺繍する方法もやってましたね、確か。という感じです。以上です。